Okay. I had to finish this. Finish it. The part one of the story event. Of the event. One more. Okay. ついた。ここだよ。すっごく大きな谷だけど、最初。And it's a new area of the map. それから峡谷が現れるちょっと前、何かの回転するような音が聞こえていた。うん。ゴロゴロ。ゴロゴロって。もしかして巨大なホイールの？それが回転して巨。おいお前ら、見ない顔だな。イディア以外のやつがいた。I don't know why, but 何？あいつともう会ったのか。I'm thinking this game ここは全くごちゃごちゃだ。で、すみませんが、あなたは。おっと、自己紹介がまだだったか。俺はフェルディナンドだ。このエリアは俺と兄弟たちが管理してる。でも神境全体の、天と地がひっくり返った後、車両やレールなんかの設備を今まで通りの方法で作れなくなった。イディアさんは神境の修復を試みています。私たちは彼女のところから来たのです。Yep, the lip was me moving and I'm still talking.本当か。どっかの隅っこに隠れて現実逃避でもしてるんじゃないかと思ってたぜ。来た道にあったステーションを点検してみたが、結局運行は全部止まってたしな。運行が止まっている？詳しくお聞かせ願えませんか？でもお前らはただ思わぬ事故でここに来た旅人たちだろ。違うよ。クレイはイディアお姉ちゃんを手伝うって約束した。魔女だもん。魔女？それがですね。It's like Phineas and Ferb. It's like I'm a mage. A mage? こうなったら手伝ってくれるやつは多ければ多いほど助かる。Aren't you a little too young to be making this giant attraction? Yes. Yes, I am. とにかく、まずはここの乗り物を再現しないと。ほう？何かこだわりがあるのか？このエリアの道はかなり曲がりくねってるから、何か乗り物に乗ってレールに沿って移動するしかない。具体的にはこれを使って作るんだが、イディアから聞いてなかったか？ああ、とにかく今は車両を作る材料をその中に入れないと。よくわからないけど、とにかく乗り物の形をした何かがあればいいんだよね。そう理解してもらって構わない。だがその構造はここのレールに合ったものでないといけない。私はそうですね、みこしの形を思いつきましたが、今は材料にできそうなものがないですね。旅人は何か思いつかないか？What?My options are maybe just a basic wooden cart, or how about a castle with legs? It's Hal's moving castle, different way though. It moves with legs instead. 確かに材料は探しやすそうだけどな。だが木製の荷車は安定性が足りないし、レールを走るには危ないぞ。ほう、本当か？みんな、クレイが作ったものを見てくれ。Just showed her running back and forth. She made a boat. 完成！クレイ just made a boat. 本当だ！クレイはすごいな！ Yeah, she was just going back and forth making it, and this came out of nowhere. これは全てのニーズを完璧に満たしている。しかもイディアが作ったやつよりはるかに可愛いぞ。 I know, exactly. It's not a boat per se, it's like a cart, but it looks like a boat. So, she made that. クレイは試してみただけだったんだけど、バーンっていきなり出来上がっちゃった。クレイ、ちょっと聞きたいんだけど。
ボンボン爆弾だよ。ジャンプティ、ジャンピーダンプティ。やっぱりそうだと思ったぞ。うん、どうした？問題なければ。でも、この乗り物の素材って爆弾とか言ってたろ。全部聞こえてたが、心配はいらない。Hey, she made out of a bomb. 実際にできた車両が材料と関連しているのは形だけなんだ。詳しく説明すると。ならいいんだ。理論的なブッダだ。星落としの湖の鈴木の運命をたどるかもって想像しちゃっただけだ。That explains everything, Jacob. クレーの乗り物、いつ出発できる？ちょっと待ってくれよ。ここからは水系原霊の力を借りないと。Supposedly she made it a bomb material because she said she made out、made out Jumpy Dumpty. よし、みんなもう乗っていいぞ。The heck? Oh wait, I didn't mean to say. I didn't see the first part. What the heck is this? First time a choo-choo cart is operation reaches a locked cart platform, the cart platform will be unlocked. When a choo-choo cart passes by already activated cart problems, it will not stop and will continue onward. Okay, what was the first part? Never mind. Okay, I guess I'll figure it out.It's like a roller coaster. Right ahead on the rail tracks. If they keep this in the game, that'd be awesome. It's like a mode of transportation. It's like a roller coaster, Jacob. Pretty cool.この先のレールが壊れてる。ここでしばらく休むしかないな。やっぱりここはもう先生図の状態になってる。これはどうすればいいのでしょう。心境の中で物が存在するにはまずは先生図がないといけない。しかしここではレールとなってくれるはずの水系原霊が図の要するに。まずは先生図から水系原霊を救い出さないといけないってことだろう。でもここのライトは大きな泡に封印されちゃってるみたいだ。これは水系原霊による大切な保護手段だ。もし終流映写塔まで壊されたら本当に大変なことになってしまうから。 This is all happening. Kokumi's with us too. わかったぞ。 This is the first time seeing Kui. ここはしずくちゃんの出番だな。どうやらこの名前を気に入ってくれてるみたいだ。Do they sacrifice themselves to say, like, do that? Where did they go? おいらたちに任せろ。もう。They're water creatures. Yeah, this fits up this plot. It is a beer. Oh, yeah, I had to go on this wall. There we go.Wait a minute, the water droplets make the roller coaster? What? Ah, 引き続き進むとしよう。 Oh, you're alive. Leaky, let's go. Gotta be leaky because you're following us. Wait, do I have to do the press the event thing while I pass it? Oh, it automatically does.Oh, what the heck? Shoot water. Oh. Destroy the balloons. I didn't know you were supposed to destroy them.しかして他の人はみんなしずく
tag. まさか水系元霊は悪魔の協力者だ。俺の兄弟たちだ。あいつらのことならすぐ会えるさ。あ、出て。これらの使い道はまあいい。Okay, he said be back. Where am I supposed to go now? Keep riding on it, why did you kick me off then? Okay, well, we'll probably get to get that. Oh! Okay. Oh, we're going in a circle! Let's go, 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 go! Oh, you just ascend, like, you go backwards and then go backwards.I guess that I can see that. You know, if you want to. Oh, it's too late. Let's get the one that was over there. Gosh dang it. Okay.Yeah, I got enough from that. I got enough from those for this. Okay, now I need 60. So I'm a little bit. Okay. Okay, I'm good. そうですね。こちらはおそらく回転軸を利用して軌道を切り替えるための装置でしょう。そうだ、本来ならこの装置に触れさえすれば中枢部が回ってくれるはずなんだが、どうやらジェローニのやつまだ修理できてなかったらしいな。まったく口だけは立派なやつだ。そのジェローニさんという方がフェルディナンドさんの兄弟のうちのお一人なのですね。ジェローニ、そうなんだ。俺はステーションのレールから直していくべきじゃないかって言ったんだが、あいつが固くなに中枢部から修理すべきっていうもんだから。まったく、ここにあるのはステーションと中枢部の2つだけなんだから。どこ、今回は俺が先にレールの修理をしたわけだから。これ、ほう、俺の目にはフェルディナンドさんは賢い人間に見えるんだがな。おお、やっぱりお前は人を見る目があるな。じゃあついでに中枢部へ行ってあいつの状況を確認しに行こうじゃないか。あいつのことだ、きっと。ことさえできたら全てがうまくいっていただろうに。おっと、そこで頭を抱えてるのはどこのドイツだ。言ったはずだろ、ちびっ子たちにはまず中枢部を修理してもらって、そしたら車両を作って中枢部から。って君、どうしてここに。ここまで登ってくるのは僕も一苦労だったのに。答えはお前の目の前にあると思うが。ふん、そういうことか。さてはこちらの旅の人たちに助けてもらったんだな。君は自分一人で一体何ができるって言うんだ。毎回毎回他人任せのくせに、よくそれを自分の手柄だと思い込めるよな。それを言うならお前の方こそ、ここで長いことこそこそ独り言を言ってたようだが。こいつら、出会って早々喧嘩かよ。兄弟なんじゃなかったのか。兄弟というのは誰のこと？まさか彼のことじゃないよね。な、ジェローニ、お前いい加減に。まあいい。君と喧嘩してる暇なんかないんだ。そんな時間があったら、まずは中枢部の修理だ。フェルディナンドさんもどうか落ち着いてください。要件を終えてから話す時間はたくさんあります。わかったよ。お見苦しいところを見せてしまった。僕はジェローニ。このエリアのメンテナンスを担当する者のうちの一人だ。レールの修理は君たちのおかげだったんだね。本当にありがとう。ジェローニさん、気を使わないでください。私たちはイディアさんに頼まれて神教の修復に来たのです。
なるほど。フェルディナンドと君たちが乗り物をここまで持ってきてくれたからには、次は水系元霊の力に頼る番だね。へえ、また水系元霊か。なんかあいつらってすごく重要みたいだな。もちろん、この中枢部だけでなく、ここの全てはあの子たちのおかげで安定的に作動しているんだ。Okay, then I'll do the story and explore a little bit. Probably fight a boss after. Now there's all flowers. Yes, これでレールの大半と中枢部は直せたってことだな。誰のおかげだと思ってるんだ。Maybe the best would be better. I'll do all of it, but I'll try to get. もちろん旅の人たちのおかげに決まってる。その質問の仕方、まさか君のおかげだなんて思ってないよな。お前、いずれにしてもお前のおかげじゃないんだからな。毎回あれこれ分析してペラペラと喋る割に何にもできやしないんだ。いやいや。君ほどでもないよ。いつも考えるより先に衝動で数々の過ちを犯してしまう君にはかなわないさ。ハットといえば、あいつはどこだ？君と一緒じゃなかったのか？朝早く出かけたから、お前と一緒にいるんだと思ってたが。君ってやつは、出かける前に確認することすらできないのか？何なんだよ。お前だってあいつに気づいてなかったくせに、何を偉そうに。クレイ、わかんないよ。誰も悪いことしていないのに、どうして喧嘩するの？俺はただ、そいつのその知ったかぶりが気に入らないだけだ。知ったかぶりだって？毎回皮肉ばかり言っているのは誰だ？二人ともそこら辺にしといてくれないか。どうしても自分の口をコントロールできないっていうなら場所を変えることをおすすめするぜ。それさあついてきてくれ。俺から少々アドバイスがある。カーヤ、クレイさんの質問についてですが、この世には理屈で説明できない複雑な状況がたくさん存在するのです。私はあくまで通りすがりの旅の者にすぎませんので、お二人の紛争を軽率に評価するつもりはないのですが、その上で個人的な経験からお話ししますと、親族関係の関わる対立というのはより複雑なものになってしまう傾向があります。あ、そういえばここみもこういうのは苦手だったよな。でも、クレイはやっぱり違うと思うの。クレイ、なんて言えばいいかわからない。すまなかったね。冷静になったよ。子供の前で喧嘩なんかするんじゃな。悪かったな、クレイの嬢ちゃん。さて、話を戻そう。ハットさんを探すってことだったな。うん、僕たちの推測だけど、あいつはおそらく激流ツイスターのあたりにいるはずだと思う。先ほど僕たちがいた中枢部から出発して、乗り物をまた別の場所に行かせる必要があるんだ。悪いが、もう一度俺たちを手伝っちゃくれないか。それはもちろん。Where am I supposed to even go? Goes to the right, so... Is it going to the right? No. Pretty sure I want the purple flower, so I'm going to do it twice.
Yeah, I want the right. No. I thought there was one behind. Why should it not be that one? Why was I able to rotate it? I don't understand. Okay. I guess I might have not needed restart to begin with. Okay, now it's shooting. There? Right. There. Was I supposed to do that? I don't think I was supposed to do that. Was I? Did I just go all the way? Oh no. I'm going further? I can't even turn around and see? No. I was not. Okay then. Taking a detour, I guess. Yeah, I'll take that. Now I'm gonna have to... No. Gives me this though. Those things I'm not supposed to shoot. Okay. What? Missed those. I'm supposed to shoot that one. Oh, press the shooter. Well, I don't know where I am anymore. Hopefully I'm going the right way. Now I'm going back. Gosh dang it. Yeah, this is where I needed to go. Did all that. I didn't need to. I got stuff out of it at least. Yeah! Dokkara norimono ga chikazuite kuru no o mite. Masaka anta tachi ga rail to station o zenbu naoshita no ka to omotta yo. レールにステーション、それに車両が揃ったわけだし、これで俺がデザインした激流ツイスターも再起動できるはずだね。たく、自分の体の状態もわからないのか。家で安静にしてろって言ったはずだろ。今回はまあ状況が状況だしさ。状況が状況とはいえ、やる前にもっと考えろって言ってんだ。僕も同意見だ。どんな問題があっても僕とフェルディナンドにかかればなんてことない。僕とフェルディナンドってよく言うよ。あんたら二人が喧嘩しないってだけで俺は奇跡だと思ってるのに。おい、俺らが喧嘩したってそれはあくまで俺らの問題だろうが。俺が面倒だなんて。フェルディナンドお兄ちゃん。あ、はい。
なお兄ちゃんたちは喧嘩してるわけじゃないぞ。これはその客観的に事実を述べてるっていうか。でもフェルディナンドお兄ちゃんとジェローニお兄ちゃんはどうしてちゃんと話さないの？ガイアお兄ちゃんもね、クレイを心配することがあるんだよ。そうだな、俺たちの関係はお前たちよりずっといいぞ。状況が少し違うんだ。An insult to the wound. That's something he would do. 前にも似たようなことがあったんだ。厳しく言わないとハットのやつは注意しちゃくれない。そうなったら危険な目に遭うのは時間の問題だ。 He does it for a good purpose, though. 兄弟として俺たちはあいつを助けてやらないと。でもお兄ちゃんたち本当に助けてるのかな。クレイはお兄ちゃんたちみたいにたくさんのことを知ってるわけじゃないよ。でもね、ママが言ってたの、人を助けるっていうのは助ける側が自分で嬉しくなるんじゃなくて、ハットお兄ちゃんはどう見ても嬉しくなさそうだもん。クレイさんの言う通りだと思います。お三方ははっきりと自分の本当の気持ちを伝えた方がよろしいかと。その俺らは砂嵐の時はお前がいきなり気を失ったもんで、俺とジェローニは言い争いを始めちまった。それで結局三人一緒にこの心境に落ちちまったんだ。あの時みたいなことがまた起こるんじゃないかって心配だった。次にお前が気を失った時にもし誰もそばにいてやれなかったらって思うだけで。分かってたさ。でも心境の環境は砂漠のと違うだろ。ここもし俺がトラブルを真っ先に解決できたら、あんたらも喧嘩せずに済むんじゃないかって思ったんだ。俺が断るごとに休まないといけない体じゃなかったら、最初からあんたらの足を引っ張らずに済んだのに。いや、僕たちが選んだことなんだから負い目を感じる必要なんてない。冒険が好きなのは僕たち三人ともだろ。足を引っ張るなんて考えるな。それにそのためにこのエリアの計画を立てたんじゃないか。僕がアイデアを出して、フェルディナンドが体力仕事をして、みんなで見取り図を書き、レールを作る。安全な上特別な景色だっていっぱい見れる。いや、そうだね。I do like that. 当初はこんなことも言ってたんだ。 I like seeing the scenery while riding that thing. なんだよ、お前ら仲良しなんじゃないか。偉いぞ。よしてくれ。今そんな風に言われたら、まるで俺がそう褒められたくて言ったみたいじゃないか。ビュンビュン爆速車、面白かったよ、フェルディ。本当か。ものすごく速い乗り物をレールに沿って走らせるってアイデアは僕が考えたんだよ。どうやって考えたの？ジローニお兄ちゃんすごい。クレ、もっと面白い爆速車に乗りたくないか？乗りたい。こいつらいきなりクレイのご機嫌取りに夢中になり始めたぞ。クレイ本人にはまだわからないだろうが、子供特有の純粋さっていうのはもともと強い感染力と癒しの力を秘めているもんさ。ねえ、そっちのみんなも一緒に来てよ。乗り物の中の水系原理に手伝ってもらう必要があるんだ。行くぞ。OK。Uh-oh. I don't have it with me. And that's the problem. Oh no. Okay.
to do this. Balance. Balance is key. Come on. This is so sketchy. If I mess up once, I fall. I can't. Oh no. I need to fix my hand. There we go. Continue. This is so... Oh. I'm almost there. I got it first try. Okay. Okay. What happened now? Waterfall. Even bigger waterfall. ハットと一緒にチェックしておいたからちゃんと安全だぞ。みんな出発の準備だ。ちょっと待ってくれ。別れる前に一つみんなに送りたいものがある。これは山登り用の縄だ。僕たちはかつてこいつを頼りにいろんな山を登ってたくさんの場所を旅してきたんだ。あれ、じゃあすごく大切な思い出の品なんじゃないか。もちろんさ。どうか受け取ってくれ。クレイとみんなのおかげで僕たちは気づくことができた。僕たちは縄なんかよりもずっと大切な見えない絆で結ばれてるってことに。クレイ役に立てた？ああ、大いにね。それってどれくらい？心境の真ん中のあれよりももっと？あれよりもずっとだ。わあ、大きくて嬉しい。そうだクレ、心境の外でこういうビュンビュン爆速車を見たことあるかな。見たことないよ。今日初めて乗ったな。そうかそうか。それも仕方ないことだ。なんせ外には終流映写塔がないからね。わお、yeah, せっかくの機会だし、この数日は思いっきりビュンビュン爆速車で遊ぼうか、クレ。約束だよ。 Turn the flat stand when you go into a wall. Ride a choo-choo cart. I can't. Oh, now I can summon the choo-choo cart. Okay, which one is it? Shooting one.Oh, is it the fast one? That's why it's going down. You saw your big guy this year. That's the one. Okay, that move throws me off a little bit. I'm still getting off.Gotten so used to it now. You will never hit me. I cannot hit any dirt.I guess you hit it right time, you get it. Oh, we have to wait for them to cross? Oh, why take it? I got all of them already, but perfect.役に立つならそれでいい。That's a good one to get. すっごく
クレイはもう本物の魔女だよ。なんか違うような気が。そうだ、だって飛べるやつが魔女って言うなら、ガイアのやつも爆速車に乗って飛んでたけど、あいつは何なんだよ。ガイアお兄ちゃんは大盗賊だよ。そうだったな、忘れてたぜ。ちょっと失礼するぜ、魔女のお嬢ちゃん、大盗賊からの報告だ。あ、遊ぶのに夢中すぎて忘れちゃってた。 What is your... そう、イディアのためにパーツを探すんだったな。だがそれについては心配ご無用だ。すでにクレイたちの気づかないうちに大盗賊が盗んできたの。俺はそれほど頑張ってないぜ。実は俺たちが探してるパーツっていうのはまさにあの山登り用の縄だったんだ。これほどの偶然が存在するとはな。早速これをイディアに渡しに行こう。でもクレイはまだ。わかった、まだまだ遊び足りないけど。魔女さんはとてもいい子なのですね。夜になればきっと。ここみのやつ、意識を保つのがやっとなんじゃないか。症状もガッチガチに固まってるし、喋る時なんて唇まで震えてる。あら、バレていましたか。大丈夫なふりができていると思っていたのですが。心配いりません、頭の回転はいつも通りですから、何ら影響はありません。今すぐ出発しましょう。軍師お姉ちゃん、クレイとお手手をつないで歩こう。手をつないだら目の前に飛んでいた星と魚が全部消えました。あれは爆速車に振り回されたせいで生まれた幻覚だったのですね。あらあら、なんだ、何こそこそ笑ってるんだよ。え、いえ、笑ってなんかいませんよ。 Okay, we're back. おかえりなさい。何かいい知らせはありますか。例えば君ビュンビュン爆速車にも乗ったんだよ。イディアお姉ちゃんも一緒にどう。でも明日でもいいかな。まだお子様だから、さっきあれだけはしゃいだせいで遊び疲れが一気に来たんだろうな。そろそろお休みの時間だぜ。そうだったのですね。疲れているのなら早めに休んでください。クレイさん、エネルギーを分けてくれてありがとうございました。いや、ノー。じゃ先に失礼するぜ。よかったよかった、魔女さんが思う存分楽しんでくれたみたいで、彼女が喜んでくれて何よりです。そういえばパーツは、パーツはどこです。ガイアのやつが言ってたんだけど、この山登り用の縄がパーツだってさ。あ、私思い出しました、これって峡谷にいるあの三人のものですよね。二人の兄が病弱の弟を連れてあちこち冒険してたら砂嵐に遭っちゃって、助けられて新境に入れられたみたいです。新境に入ってきてすぐ最初は言い争ってたんですけど、喧嘩してると思いきや今度は抱きしめ合いながらワンワン泣いちゃって。本当に元気いっぱいの人たちですよね。毎日にぎやかで心配ではありますけど、羨ましいです。その話し方、まるで旧友を懐かしむようですね。ええ、何せ知り合ってから随分経ちますからね。私はめったに彼らのところに行きませんけど、縄はひとまず旅人のところに預けましょうか。単独のパーツだけじゃまだ役に立ちませんしね。それにエウルアさんとコレイさんも戻ってきました。
そっちの進捗が芳しくないみたいで。あなたたちが休んだら一緒に北の密林に行きたいそうですよ。ジャングル。さて、これで伝言も済んだし、私もそろそろ休みに。一緒に行きましょうか、イディアさん。いえいえ、大丈夫です。今日はみんな疲れてるんですから、ちゃんと休んで休んで。Oh, that's part one done. Okay, there we go. There we go. Oh, I got something to bow pass. Okay. Okay. Now we're back. That all gives you 20, 20, 20 each.Okay. Okay. That makes sense. Okay, then. I guess I might end it here. And continue on to the next part and go to cover the more map next one. Till next time, peace.